皆様こんにちは、ケリー影山でございます。今日は私の抱っこしておりますスイーティー、愛するスイーティー、ここのグリフォンのね、ツバの看板犬、イギリスから来たチャンピオンの美しいダックスの本当にスタンダード雑誌にもよくモデルで登場したスイーティーのなんと10回目、10歳のバースデーです。ルーシーちゃんもベリーちゃんと、アンジちゃんママもお祝いに駆けつけてくれました。このスイーティーの娘、何ですか、ベラちゃんとマリリンたちを最後に産んで、そうですね、11月10日でこの子たちも3歳になりますから、スイーティーママ、こんなにでも若々しい10歳とは見えません。コンディションはね、抜群ですよ。今日はですね、見てくださいませ。ペリーお手製のこれは何でしょう。実はスイートポテトパイを私がスイーティーをはじめみんなのために作りました。実はこのパイのベースはグリフォンでおからクッキー販売しておりますおからクッキーのパイです。そこに、スイートポテト、さつまいもと、卵、あとはヨーグルトが入れて、クリーム状ペーストにして焼いて、それにこの白いところはワンちゃん用なのでプレーンヨーグルトです。実はクリームじゃなくてプレーンヨーグルトにドライフルーツのちょっとマンゴーをあしらってみました。味もついてなくて大好きなおからクッキーベースのスイートポテトなので、みんな大興奮ですね。高いとこにあげておかないとみんな舐めちゃう。見てください、みんなね、食べたくてしょうがないですね。ケリー子供を見終わったケリーママも檀家です。もう子育てに疲れて、もう食欲旺盛に戻っちゃって大変ですよ。ね、ケリーちゃんお腹すきました。ね、頑張って子育てしてスイーティーです。でもこれからみんなにね、こちらを切ってあげたいと思います。ただスイーティーなんですけれども、実はワンちゃんはいろいろありますけれども、ちょっとゆみちゃん映してください。スイーティーは出産7歳の時に最後にして帝王切開で避妊手術をしましたけれども、ここのですね、おっぱいのここのところのちょっとしこりが大きくなってきて、以前は先生がそんなに大きくならなければ様子を見ましょうということで来たんですけれども、ここのところに来てちょっと大きく気になってきましたので、実は15日の金曜日に検査をした結果ではちょっと乳がんの可能性があるかと心配しましたけど、今の段階では転移はなさそうなんですけれども、まず乳がんというのは結構厄介だそうですね。そしてこのしこりを取って手術をして取ったものを病理検査とかに回してみないと全てのことがわからないらしいんですね。このぐらいのしこりです。あと上のこの下のところはちっちゃいんですけれども、どうせだったら一緒に全身麻酔をするので取りましょうということで、スイーティーは限りなく美しい子ですので、初めから最後までやはり健康で美しい姿を保っていてほしいと思うので、先生も信頼のおける先生ですし、スイーティーも健康状態が本当に10歳と思えないぐらいこの子のママですね。だから大丈夫だとは思いますけれども、皆様もね、愛犬のワンちゃん常にいろんなところをチェックしておいていただきたいんですね。何でも人間もそうですけれども、初期だったら助かるものもほっときますと、やはりいろいろなね、がんとか発展することもありますので、どうか皆様毎日1日1回はワンちゃんスキンシップしてブラッシングしてあげた時に、一応皮膚に何かないかとかおっぱいに何かないかっていうようなね、セルフチェックをぜひお忘れないように。娘がこんなに綺麗になりましたよ。マリリンとベラちゃんの娘はこんなにママに似てきました。今日はこれからみんなでこのパイを、スイートパイをいただきたいと思います。アンジちゃん、みんな待ってますね。ではハッピーバースデーだけみんなで歌いましょうね。ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、
ではみんなバースデートゥーユー。大興奮です。見てください。舐めちゃってますよ。では失礼いたします。スイーティーのバースデーをお届けいたしました。エンジェル